はい、毎度どうも恐縮です。君安と申します。アントゥージエンドというゲームをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。まあ、簡単に言うとぶっちゃけ死にゲーです。で、今現在はこの、ね、武器をもらいます。これ家族ですかね。私、主人公はお父さんで、あと息子かな、娘さんかな、で、お母さん、まあ、妻から、これ妻から物をもらってます。外は寒いです。お、その家族のお父さんいます。いってらっしゃい、行ってきますって感じで去ってきますね。で、ストーリーはね、わかんないっすいろんな見方があるんですよね。なんかね、悪者退治なのか狩りをしに行くのかっていう感じですからね。どうなんでしょう。ちょっとそれは先に進めていってわかることでしょうか。はい、アントゥージエンドは異なるゲームだ。思い込みや推定は一旦脇に置こう。ほう。戦闘は熟考が必須。剣を失うこともあれば、物資が尽きることも出撃することもある。展開を読み、敵の戦略に対応し、そして冷静でいることが生死を分ける。そうなんですよ。ちょっとね、戦闘がね、今までの剣アクションのゲームちょっと違う感じがするのでね。いや、違くないか。ちょっと違うかな。まあやっていきましょう。あ、ちょっともう帰れない。もう帰れないじゃん、これ。おい。どうすんだ、これ。まあ、先に進んでいきましょうか。すごい寒そうですね、これね。まあ、そんな中、スタスタ進んでおります。主人公でございます。ちょっと、お父さんの髪の色に似てますけど、まあ、それは置いといて、やっていきましょう。まあ、攻撃も、お父さん好みの脳筋プレイ的なスタイルがちょっとやや見られないんですけど、どうなんでしょうか。まあ、敵の攻撃を立て、まあ、ガードが防御しつつ、まあ、攻撃するっていう感じのシンプルなゲームシステムですね。おっと、お、なんだこの人たちは。怪物だな。そこに来た勇者、オドジャさん。いきます。で、L1 ボタンで剣を拾うですね。これなんだろう。これ、鍵が必要ですね。でね、こうね、たまにね、こうやって、これまで、マジか。どうだっけ？あ、これか、こうか。こうすると剣を落とすときがあるんですよね。戦闘中でも何でも。こういうときは、もう攻撃できないんで。必ず拾いに行ってください。まず真っ先に拾いに行きましょう。でないとガードすらできないんでね。もう一目散、結構やられてしまいますんで、あ、そう、やられちまいますんで一目散に剣を拾いましょう。で、こういう壁は登れることもできます。メニューを開く。道具メニュー。松明をつけることができますね。松明をつけると、お、明るい。100ワットですね。で、こういうね、変なね、木か骨かできた ところは、こうやって壊せたりします。で、松明拾っといて、うん、攻撃してるとなんか松明落とすんでね、終わった後は必ず拾いましょう。で、周りが暗くなってしまうんでね。で、こういうね、骨の集まりとかはね、一応アイテムあるかどうか探してみて、ないな。で、こういうね、おそらくこの姿見えないところでの壁登りは多分ないと思われます。あったら怖いけど。で、ここはですね、こういう木の、骨のこういうとこ、ここをね、実はジャンプするとね、抜けます。なぜかわかんないけどで、拾うこともできます。時によってはね、拾えない時もありますけど、この骨とかは素材ですので、一応から取っておきましょう。拾う、死体を調べる、物資を取る、オブジェクト生き物へアクションをする時に L1 モード使いますね。 OK。 お、ハーブ拾った。こういうね、骨とかのね、なんか何かしら物体がある時はね、必ず L1 ボタンを押した方がいいです。外れても、外れてても、なんか拾えることがあります。進んでいくと、こう、なんか死体がある。死体があるところに、こうやっぱ行くと、やっぱ落ちてますね。ハーブ。ハーブはちょっと回復するのかな？回復というか、なんだっけな。食べることで出血が抑える。焚き火で出せば、傷つけなくなる。おう。だから戦闘中で傷つけ薬飲むと、その負傷が治るという感じですかね。うん、
出血効果あるとね、あの攻撃中たまに動けなくなるときなんですよね。痛いっつってうずくまるときがあるのでね、ちょっとそういう隙を与えてしまうのが結構やばいんで、それはなるべく出血状態のときは、おお、痛っ、まあ、出血状態かな、出血状態なのかどうかっていうのはね、わかんないです、正直言って。もう衣服がちょっと血だらけだって言うと結構ね、出血状態のっていう状態がわかるかもしれません。でね、そう、トラップもね、なんかね、やらしいとかあるんですよ、みたいにね。うん、ああいう時はね、多分剣ってね、ロボ切った方がよかったんでしょうけどね、私全然もう無視していっちゃいました。これで、どうぞ、なんだこれ。棒だ。でね、レベルアップとか特にないんでね、もうその素材拾って、なんかコテとかなんかね、作っていくしかないみたいなんですよね。登っていくか。血の跡あるけど。お邪魔しまーす。失礼。これ焚き火。焚き火で。で、ここでセーブとかなんか、その傷つけ薬とかね、鎧を強化できます。傷を治す。傷が治った。物資が必要。傷つけ薬を作る。ハーブ3個。まだいいか。なんだこれ、おなんかないっていうか分かんない。ハーブは有効への食い物にもあげてみようか。あげるよ、どうぞ。おっ、なんかもらった、もらおう、ありがとうございます。古い鍵、あ、これであれだ、さっきのね扉のとこ開きますね。あれ説明したかな、うん、さっき行きたいとこ、あの鍵が必要なとこがあったんですけど、そこへ行きたいと思います。で、こう松明持っていかないと、あれ松明作らなきゃダメか。これ松明の火をつけて行きましょう。ここは何もない、あ、でもなんか落ちてる。そう、骨とか皮とかはね、どんどん拾っていきましょう。で、セーブしたので先に行きましょう。この先だな、アイテムないかな。これだから道の上になんか何かしら変なものが、だから通常でないものを落ちてたら多分ね、必ずエラーボタンは押した方がいいと思います。これなんだろう、これちょっと聞けば、何もないか。お、もうこんな感じで拾えますんでね。死体がある、死体あるところにアイテムあり、皮だ。あとは何か、敵がいそうですね。こんだけ死体があるってことは。どうなんだろう。と、ここはこれさっきのか。さっきの上のとこだ。戻ってきましたね。ここで、本当に戻ってきたかな。うん、戻ってきてますね。うん、大丈夫、大丈夫、大丈夫です。おそらく。で、ここで進んでいくと、さっきの扉というか、門があるので、門っていうのかな、扉っていうのかな、門かな、ドアかな、ここで、この古い鍵を使います。と、開くというね。お、自動なんだ。でも自動なんだ。すごいな。さあ、そろそろ敵が出てきてもおかしくない状況。どうだ、なんかここありそうじゃないですか。なんか下になんか、え、何これ大丈夫かな、バーンっていっちゃうんじゃないこれ、もしかして。お、こんな感じでこれひどいな、これ。だからそこでこう、こう避けなきゃいけないです、こうやってね。でもう大丈夫、ありえねえ。アイテムもらってもらいます。これ届くのかな、ジャンプで。よくいしょ。あ、取れた。トラップをね、即死なんでね、ほぼほぼ。やばいっすよね。良くて出血状態って感じかな。ね、さあ、敵出現。で、ガードが上段下段、攻撃も上段下段があります。だこっちの攻撃、もしくは敵の攻撃が遅ければ、敵が攻撃する前に
攻撃をヒットさせることもできます。だけど攻撃の手が早い敵もいるんで、そうもいかない敵もいるので注意が必要ですね。お、川どんどん拾っていこうね。さ、ジャンプ、こっちかな、逆にジャンプ、そしてジャンプ。お、死体がある、死体があるところに、あ、あ、またこっち、あー、痛い。うん、ちょっと高いところが落ちそう、すぐ死んでしまいます。さ、それで、ここでアイテムもらって、あ、ま、行って、またかよこれなんだあれは。つまりあれか、あ、どこ行っちゃった、これよく死ぬな、これこれね、ちょっとしたミスがね、すぐ死に繋がるのでね。どうすんの、これこうか、え、取って、こうか、でも落ちるんだよな、危な、こ、またまた、ちょっと、ちょっと落ち着いて、これ難しいな。ここでちゃんとジャンプしてからの、これあれから前にローリングすればいいかな。おっ、OK か、なるほど。で、アイテムもらおうか。ないんかい、ここは。お、洞窟みたいになってる、こういう、なんかいるぞ、アイテムもらうよ。おお、来た来た、どうする、どうする、ほい、よし、つけた。出血状態に変わんないな、傷を治そう。よし、これハーブ使うんだろうな。あ、ハーブなくなっちゃった。あ、いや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 、まずいぞ。コテを作る、作る。でも防御力上がるのかな、どうなんですかね。ハーブ、あ、やった、1個はもらっときたいな。で、松明もらっといて、この先はアイテムある、骨、ハーブが欲しいな、棒。この奥はないか、それだけ、もうないね、やばい、ハーブ使いすぎた。だから敵、このね、戦闘もね、ちょっとね、防御優先にした方がいいんじゃないかと思うんですよね。うん、防御すれば攻撃のチャンスが生まれるわけなんで、うん、防御優先の方がいい。下手に攻撃してね、うっかり攻撃もらっちゃうとね、それだけでも結構やばいので、頑張ろう。これはいけるのかな、いけないな、その乗り物に乗るからな、これ。あ、しまった、怖っ、ついた、ドッスン。なんか怪しいぞ、あの骸骨のこれ。下に行っていいのかな、なんか怖いですね、ルートが分かんないんでね、マップも見れないんで、何が正解なのか分かりません。おっと、敵がいる、なんかいろいろ、おっと、後ろ挟まれてるぞ、これ来いよ。お、やっつけようって感じが、挟み撃ちする気だ、やろ、やってるじゃないか、来いよ来いよ。やばい、やられる、やられる、しまった、また待ちなさい、間違えた、また、どうした、どうした、おい、いた、あれ、なんか投げてきてる。ハーブが欲しい、ハーブが欲しい。あー、やられちゃった、難しい。さあ、ちょっとね、戦闘慣れが必要なんですよね。上か下かを見極めて、来た、あ、あれ、フェイントをかけたやつが起こないな。はい、上、下、よいしょ、上、上か、上、ほい、下、うわー、難しい、上、はい、上、はい、下ガード、上で、あ、間違えた下段、痛い、痛い、痛い、さらに、さらに追っ手が来る。ちょっとローリングで受けよう、上、上、分かった、挟むのは卑怯だな、来い、カモン、これ、ほんとこれ卑怯、上、上、
ほまた難しいぞ。ほまっそこか。トラシ、トラシ剣が取れない。取ったローリングで、ああ当たった。そこか。すぐ剣を持って帰っちゃう。はい、また挟めてる。怖ー。ほい冗談冗談で、よし、やっとした。あーもうちょっとなのに。さあ頑張って戦っていきたいと思います。さあ来なさい。カマン下段、あ上段かよ。下段フェイントだ、フェイントか。下段ほっ、うわー難しい。上段よし、上段よし、ふっ教えた。ふっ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 ふ。よいしょ、よし、それやばい、ちょっとここから来て一回受けよう。倒した、オッケー。よし、ちょっと松明拾ってアイテム取っていきましょうか。こっちはこっち行けるのか。あ、行けない。その前にアイテム拾おう。アイテムください。ハーブをしながら、控えの石他にもあるか。川、あとはあとないかな。ないか。ハーブが欲しいな。何拾ったんだろう。ハーブは1個だけか。行きましょうか。さあ傷直したいけど大丈夫かな。焚き火か。お、棒が2本。よしよし、で焚き火だな。骨が3本。なんか作れるんじゃないかなこれ。焚き火に火つけるか。直せるかな。コテを作る。コテを作った。傷を直す。あーもうハーブ流れちゃったあーまだあるわ。大丈夫だ。 OK 大丈夫ですね。はい、ということでございまして、今回動画はここまででございます。ご視聴ありがとうございました。さあ、この先ね、どんな強敵がね、待ち受けるかちょっとね、想像つかないんですけどね、まあ多分待ってます、強敵。という感じで、また次回の動画もよろしくお願いします。それでは、さよなら。